シェフミズイク、皆さんこんにちは。ボアクレールプレゼンツ音楽のひとしずくへようこそ。お忙しい生活の中のほっと一息つく時間に、内藤育子がお送りする音楽のちょっとしたお話を語る番組です。毎日たくさんの方々と音楽の時間をご一緒に過ごす中で、皆さんのほんの些細な一言から思いがけず音楽の素敵なお話へと発展することがよくあります。この番組でも皆さんの落としてくださるひとしずくから新しい発見や小さな知識へと水門を広げていきたいと思います。今日のひとしずくは、質問のひとしずく2024春。今日から久しぶりに質問のひとしずく企画をやりたいと思います。この企画はもう何度目かで、初めは2020年にオンラインでの音楽指導活動を頑張る中で生まれたものです。それまで対面で開催していた生徒の皆さんのための音楽講座を、あの時期はズームを使って画面越しに行っていました。歌の練習、音楽の体操などといったワークショップのほかに、しっかりテーマが決まった講義もしていました。そんな中で気軽な雑談風な会を設けて、そこでは音楽に関する知りたいことやわからないこと、最近した小さな経験から生まれた小さな疑問など、その場で思いついたことをみんなの前で質問してもらって、または話題を出してもらって、みんなの前で私がお答えする、その話題を広げていくという企画、これが始まりです。そしてそれがこの音楽のひとしずくという YouTube ポッドキャストが生まれるきっかけにもなりました。なるべく小さな質問をという投げかけでした。ですが、私が想定していた本当に気軽で些細な質問をしてくださったのは、生徒さんでは一人か二人だけ。あとはプロの音楽家であるこの番組のテーマ音楽の作曲者の優子先生だけで、他の大半の生徒さんたちからの質問はどれも授業を開いてお教えしたいようなことがとても多かったのです。これはなるほどと新たな発見でした。雑談にできることなのか、それとも授業にしたくなることなのか、どちらの話題に当てはまるんだろうかということは、音楽家、音楽指導者が判断できることであって、生徒さんはご自分の話題がどちらなのか、そこからが知りたいと思ってくださっているのだと分かりました。そしてこれまでの質問のひとしずくでいただいたお話が、その後の講座のテーマになっていったりと発展していきました。昨年2023年の質問は、優子先生から、テレビの速報ニュースの効果音が明るいニュースも、事件や災害の時も、経済関係の時もみんな同じ音なのはなぜだろう、変えた方が絶対いいのに。生徒さんの Y さん、育先生の考えるこの人がいたから今の音楽はこうなったのは誰ですか？プロデューサーって具体的に何をする仕事ですか？育先生が考える歌がうまいってどういうことですか？育先生が考えるいい曲ってどんな曲ですか？パリで楽しみにしていることは何ですか？生徒さんの K さん、
ピアノは88件ありますが、これ以上の鍵盤のピアノってありますか？また、一番低い音から一番高い音まで使ったピアノ曲ってあるんでしょうか？生徒さんの N さん。この方は箇条書きで質問事項を書いてくださいます。譜めくりのタイミング。ピアノ椅子の高さの調節。電子ピアノの定期的なメンテナンス。生徒さんの K さん。先生が子供の頃に聞いた思い出のアニメソング、または名曲だと思うアニメソングがあったら教えてください。このアニメソング、ここのコード進行が面白いとか、そういうのもあったら教えていただきたいです。このたくさんの質問の中から一部だけ選んで、ここ音楽のひとしずくでお答えしました。深くて長いものは講座にしてみました。それでもまだいくつかお答えできていないものも残っています。そして今回の質問のひとしずく2024春では、Kさん、音楽の都ウィーンと言われますが、いつ頃から何がきっかけで知られるようになったのか。N さん、この曲は何調？主音は？と聞かれた時に何を確認して判断すればよいか。ト音記号、ヘ音記号、ハ音記号の違いとその用途。先生は音楽家にならなかったらどんな職業に就いていたと思いますか？先生は日本の音楽家でこの人はすごいと思った方はいますか？ Y さん、漫画やアニメの転生もののように今の知識や意識を持ったまま生まれ変わるとしたら、どの時代、国、地域にどんな環境で転生して何がしたいですか？作曲家が実際の音が聞けない状態でオーケストラみたいなたくさんの楽器による曲を作るときはどうやって作っているのでしょう。たくさん来ました。さてどれから行きましょうか。私の SF 好きは友人と生徒さんたちの間でよく知られています。宇宙や未来だけではなく、時間全体に関するファンタジーも大好きです。タイムリープできる能力というのは、そのうち持っている人間が生まれるだろうと思っていますし、今でも隠れて存在しているのだろうと思っています。タイムマシンのような機械を使ったタイムトラベルも面白いですが、人間の脳の中にある能力であるということなら、恐ろしいことでもあるような気がします。私は過去には転生はしたいとはあまり思いません。世界のあらゆるものは変化し続けていて、人間から見るとそれは進化、大宇宙から見ると退化かもしれないものです。転生というのは今の知識や意識を持ったままということですから、過去の時代では私の性格だと楽しく幸せに生きていける可能性はとても低いでしょう。でも未来なら少しは大丈夫かもしれません。他の星の大都会で、その星でしか体験できない音楽をやる音楽家として生きてみたいです。そこで生きていくのではなく、短期間の旅行をするだけなら、ぜひぜひ過去を体験してみたい。ビートルズの生まれる頃のリバプールとロンドン。教会音楽が人間社会を決めていた中世のパリ。他にもいろいろ。そこでたくさんの歌を覚えて、そこの人々と同じ生活をしながら一緒に演奏して、
その音楽の中でただひたすらじっとして音楽を浴び続けていたいです。多分自分が大きく変われると思います。その中でも行ってみたい時代と場所の一つがハイドンからベートーベンの時代のウィーンです。音楽の都という呼び名が定着したのはハプスブルグ家のおかげです。いきなり結論を言いましたが、そう、この話は音楽のヨーロッパの歴史のお話にもなります。質問された K さんはいつ頃から何がきっかけで知られるようになったのかと言っていますが、知られるようになったというのはちょっと違う。長い歴史の中で人間にとってそういう存在の街になっていったということですね。大した質問ではないですが、ふと思いついてと書いてありましたが、これこそギャップの典型、かなり大きな話題です。さあ、次回はこの話の続きから始めることにしましょう。それでは今日はこの辺で。今週も音楽にあふれた1週間でありますように。 Music era desire